こんにちは。今日沖縄に来てて、沖縄の、工房アマムさんっていうところに来てます。工房アマムさんはアマムチャンネルという YouTube もやってて、それもまた後から紹介しようと思うんですが、店の方に行ってみたいと思います。このシーサーがいろんなところにいて、このシーサーも作ってるらしいんですけど、ちょっとそのこのところも聞いてみたいと思います。どうもこんにちは。こんにちは。はい、アマムチャンネルのゆきさんです。こんにちは。アマムチャンネルのゆきです。お、ビラ持ってますね。ビラ持ってます。普段は三振弾いてるんですけど、ビラも習っちゃってます。このアマムっていう工房のオーナーさんでもあります。です。で、今日ちょっとはいくつか少し質問させてもらおうかなと思うんですけど、はいまずは初めに工房アマムについて聞きたいなと思うんですけど、あはい工房アマムって始めて今どれぐらいですか？何年ぐらい？今度で14年14年ぐらい。14年ですね。すごいいいところ見つけますよね。まあでも今でこそすごいですけど、14年前は誰も人通らないとこだったんで、セーファー歌木自体そんなに知られてなかった。そう、まああんまりそこまで有名ではなかったかな。あ、そうなんですね。パワースポットブームが来てどっと人が来ましたけあ、そうど、なんですね。私が入った頃は何人ぐらい通ってるかなみたいな。本当拝み、一日？拝みの人しか来ないみたいな。あ、そうなんですね。この14年の変わりようにちょっと私がびっくりみたいな。今相当人、まあ今コロナでね、ちょっと来づらいっていうところはあるとは思うんですけど、コロナの前は相当人来てましたもんね。になっちゃいましたね。道筋にある工房っていうことですよね。そうですね。はい。今なんかいっぱい作家さんの作品があったりするんですけど、それは初めはなくてシーサーだけで始めたっていう感じなんですか？そうですね。まあシーサーがもうメインで、作家さんのものをちょっと置かしてもらってっていう感じだったんですけど、ちょっと自分のシーサーがどんどん売れて物がなくなってきたんで、それでまあ自分もその前はお店に卸して買っていただいたので、そういうのでやっぱり自分もすごい助けられたので、この辺のその新人の作家さんとか、ね、もう紹介したいなみたいな、まあ恩返しじゃないけど、いろんな作家さんこんなしてやってる人いるんですよってこう作る工程とかも全部見てたりするんで、お客さんに説明もできるし、そういうのを知っていただきたいなっていうのもあって、そしたらなんか結構シーサーがどんどんなくなって雑貨屋さんになっちゃったっていう感じなんですね。なんかね、いろいろな作家さんの作品があって、セレクトショップみたいな感じで、そうですね。もう全員もお友達の知らない人のを仕入れたりは しないですね。ああ、そうなんですね。で自分の好きなものだけ置いてる感じですね。こだわってる作家さんの作品がすごい多いですもんね。もうその頃から、ここのアマムを始めてた頃から三線は弾いてた。あ、そうですそうです。それはもう沖縄来るのがやっぱ三振をやりたくて来てるんで、全然シーサー作るとかは思ってなくて。いや、三振が初めでその後にシーサー作りっていう流れ。その中でケニアとか行ったりとか今までもされてきたじゃないですか。その出会いっていうのはどういう出会いだったんですか？福岡に里帰りをしてた時にムビラの有名な近藤ひろみさんが福岡でたまたまライブをやってるっていうので、遊びに行ったらそこに千秋さんの公演もやってて、でそれですごい感動して、そしたらその後沖縄に来るってなったんで、沖縄工芸会に来るって言ってて、それでお会いしてちょっとお手伝いとかして、でその後なんかグッズがもう沖縄が一番最後だったんで、グッズがこんなにいっぱいあって、千秋さんのケニアのそのグッズが売ってるグッズがこれ持って帰るの大変だってなったから、じゃあうちの店で売ってもいいですかって言ったら、助かるっていうことでうちの店で売ることになって、でそれから千秋さんが沖縄来る時に講演会の企画をしてくれないかっていうことで、それで千秋さんとかそのひろみさんとか、あとそのアフリカの音楽と講演会のイベントみたいなのを毎年とか講演会企画したりしてたのがきっかけですね。アフリカもそれまで全然別になんか自分の中では近いっていう
感じはしなかったんですけど、それでぐっと近くなって一気になんかアフリカの音楽すごいなみたいな感じになって、アフリカ、ケニアは2回行ったんでしたっけ？そうですね、はい、でジンバブエも来てくれて、そうですね、はい、まあそれは結構すごくて、私そのフォワードクエンダの YouTube を全然そのスミさん来るとか知らない関係なく、たまたま YouTube 見て聞いたらもうなんか涙止まんなくて。タズンガイラン。うわーっと思って、これいつか生で聞きたいと思って、これどうやってジンバブエまで行けばいいんだろう、ジンバブエ行ってどうやってたどり着くんだろうみたいな、結構ジンバブエ調べたり調べたけど、なんかすごいインフレの記事しかなくて、これどうやったらたどり着くんだって思って。ってたら、その半年後にヒロミさんから電話かかってきて、うちにフォワードクエンダ来るよって言って、どういうことってなって、なんで家に来るのって言ったら、スミさんが連れて、フォワードを連れて来て、もう私手伝いますって言って、その時にフォワードのドライバーとか、ライブのイベントの手伝いとかすることになって。2015年か2016年。そう。もうまさか目の前で聴けると思わなかったから、もうすごいもう感動しましたね。ありがたいですね。その時すごい手伝ってもらって、いやもういろんなところね連れてってもらって、もう憧れんのみたいな、どうやったら会えるかわかんないの、向こうから友達ん家に来るみたいな、ありえますかこんなこと。びっくりみたいな。そうですよね。生のね、それが聞けたっていうそれで結構自分の中では満足してたんですけど。そしたらなんかジンバブエのツアーもあるって、僕が企画してるジンバブエのツアーですね。そう、やるよって言われて、みたいな、なんかジンバブエのツアーやってんだ。そう行けるかもしれないっていう。フォワードに会えるかもしれないって言うから、みたいな、まさか夢叶っちゃうと思って。2、3週間ぐらい来てくれた。そうですよね。実際ジンバブエに来てみて、フォワードクエンダとあったりとかいろいろ目的あったと思うんですけど、実際ジンバブエって精霊信仰をご先祖様を信じるとか、アフリカのその古来から伝わる文化っていうのが残ってるじゃないですか。実際行ってみてどういうような印象でしたジンバブエは？いやー、もう本当に全く想像来る前はつかなかったんですけど、行ったらすごいなんていうか、なんか本当にアフリカの良さが残ってるっていう感じっていうか、穏やかな、なんだろうな、やっぱ精霊信仰があるせいなのかわかんないんですけど、人がなんかちょっと気質が日本人に近いかなってなんか感じたんですよね。例えば？いや、もうご先祖大事にしてるみたいな、ご先祖様見てるみたいな気質かなとか、風景が、私海が大好きなんですけど、海がないのになんか海を感じるんじゃないけど、なんか不思議なね、巨石がいっぱいあったりとか、巨石いっぱいありますね。あの風景とかがなんかすごい感動しました。確かにあの巨石は自然の凄さっていうのは感じますよね。があったりとか、なんか懐かしい感じがするっていうか、ムビラの音もそうですけど、なんだろう、すごく好きになりましたね。ご飯も美味しかったし、ご飯も美味しいですよね。なんか人もわーって来る感じの人が少なくて、居心地がいいっていうか、なんかみんな穏やかな感じがして、実際そのジンバブエに来た時に儀式も参加してもらったじゃないですか。ジンバブエの儀式は先祖が人に憑依するっていうようなそういった現象が起こったりするんですけど、それも実際見てもらったじゃないですか。でケニアでも見てたんじゃないかなと思うんですけど、もちろん沖縄に住んでるのでいろいろそういったものもフィーリングはある程度分かるところがあると思うんですけど、実際見てどうでした？ケニアの儀式でもやっぱそういうね、精霊が憑依してわーみたいなとかも見てたし、バリのも一応見てたりもして。バリもあるんですか？バリもあるんですよ。ケニアとかは太鼓だったりとか、踊ったりとか、私バリもガムランガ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 ンみたいな。ムビラってそこまですごい音が来るわけじゃないじゃないですか、音量的に。でも保守が結構やばいっていう、アフリカのシェーカーの
シャキンシャキンシャキンと、なんかちょっと不協和音の入った。でもそういえば、ケニアも、なんかちょっと微妙にずれてるんですよ。音程が。はい、太鼓の音程と歌とかが。なんかなんか変な隙間になんか精霊が入りやすいのかなっていうのを、ムビランを聞いてて、やっぱりそうなのかなって私は勝手に。そういったところは、ケニアと通ずるところがあったと。そうケニアの太鼓とジンバブエのムビラもみんなの根っこにそういう信仰がすごく本当になんか表面的なもんじゃなくて、染み込んでるみたいな、なんかそういう凄さっていうか、それは感じましたね。そうなんですね。確かに日常から精霊を信仰してて、その精霊とともに生きてるっていうところがジンバブエあります。僕もフォワードクイーンだとかガリカイティリコチ、そういったジンバブエの人を日本に招いてツアーをやるじゃないですか。お寺とか神社とか連れていくと、僕たちが聞いてないような声をなんか聞いたとか、そういう話をしたりとかすることもあるし、で沖縄でガリカイさんを鍾乳洞に連れて行ってくれてる。ここ来たことがあるみたいな話してガリカイ。そうなんです。私が子供の幼少の頃にみたいな。来てたって？幼少の頃に、ガリカイさん人魚にさらわれたらしいんですよ。人魚に？人魚にさらわれた時に、その海の中にさらわれて、やっぱりこの話になるとくるので、なんか人魚にさらわれた時に、その海の中にさらわれて、その時にこういう場所に来たんだみたいな。なるほどね。そういう話。いやでも自然の反響、鍾乳洞も出ぜみたいな。鍾乳洞の中でガリカイさんが演奏して。そう。あの音は本当にすごかったですよね。なかなか自然の反響音で聞かせていただくってなかったんですけど、ずっとね首からぶら下げながらずっと歩きながら、めちゃめちゃ贅沢でしたね。そうですよね。本当に素晴らしかったですね。実際ガリカイさんもやっぱりその頃を思い出したりとかして、そのフィーリングを感じながら弾いてたと思うので、人魚にさらわれて。そうですね。人魚がって弾いてた。本当。弾いてたと思うんで、なのでそういうような気持ちも乗ってたと思いますね。なるほどね。なんかやっぱり海と通じてんのかもしれないですね。沖縄な感じの。そうですね、沖縄の友達の作家さんが多いので、友達が作っている焼き物ですとか、あと染め物、紅型っていう伝統の染め物ですとか、合計で結構多い、かなり50種類以上ぐらい。もしよければよく質問来ますよとか、おすすめのものとか教えてもらって、結構これ人気ありますね。箸置きにもなるしみたいな感じで、このジンベエザメですよね。ジンベエザメ、沖縄のジンベエザメを意識して作って、美ら海水族館でジンベエザメ有名ですもんね。そうですね。青いお皿もすごい人気ありますね。これ何焼きって言うんですか？これは何焼きっていうか、沖縄のやちむんの一つであるんですけど、やちむん、焼き物のことやちむんって言うんですけど、これは海の青いのをイメージして作っております。あとはケニアのフェアトレードのものだったり、沖縄のものだけじゃなくアフリカのものも扱ってるんですね。そうですね、アフリカ好きだし、早川千秋さんってここの活動してる人を応援したいっていうのがあってやってますね。早川千秋さん、この方ですよね。そうですね、真ん中に写真あるんですけど、ケニアもね、そうです、何回か行かれてますもんね。そうですね。ジンバブエもすごい楽しかったですし、これはスラムの学校の運営資金になるので送ってもらってますね。これを買うことによってそのスラムの学校が助かるっていうことですよね。学校の運営費っていうか給食費とか、学校の先生のお給料になったりとかします。それを助けるためにアマムさんも貢献してるということですよね。そうですね。ここにも素敵な食器がありますけど、そうですね。これはまたお友達の作家さんの。これまた何人かの作家さんがいる感じ？これは3名ですね。4名ぐらい作家さんいます。沖縄の土を使って作っていらっしゃいますね。そうなんですね。こちらの紅型？紅型って沖縄の伝統の型染めがあるんですけど、それのデザインの手ぬぐいとか、
いろんなグッズがあるんですけどね。あとは私のシーサーですね。はいはい、すごいですよね。すごいですかね。琉球漆喰って言って、沖縄の昔から使われてる、赤瓦の屋根の継ぎ目に使うものなんですよ。それは塗り終わった後に余った漆喰と瓦で屋根の上にシーサーを作ってるんです。もともとは。これも昔ながらの、もう今作られてない昔の瓦を使ってて、ここの部分がこの白い部分が漆喰ってことですよね。そうです。白い部分が漆喰で、この漆喰も昔はサンゴの粉にして灰にして作ってたんですけど、今は石灰と藁で発酵させて作ってて、小さいのから大きいのまでいろんな種類ありますよね。そうですね。顔はオリジナルなんですけど、全部表情違いますよね。そうですね。で、あうんなんですか。元は口が開いたのが1匹だけだったんですよ。今は結構あうんで飾られてることが多くて、もともとシーサーっていうのは口開いてるやつだけなんですね。そうです。昔はね、屋根の上にいたんですけど、赤瓦の屋根が少なくなって門中に置くようになってあうんになったっていう説もあるし、あとアメリカ軍の人がお土産で買ってく時に1匹だとかわいそうだからメスも作ってって言われてそうなったっていう話も。結構注文入ってて、今どれぐらい待ちですか？言っちゃっていいのかわからないですけど、にひひにひひな場面なんですね。ここは。いや大丈夫です。実は2年2ヶ月待ちなんです。2年2ヶ月。はい。じゃあ2022年に手に入るかな。それ今注文すればそんな感じになりますね。結構ジンバブエ行ったりケニア行ったりいろいろ自分のペースで生きているので、ゆっくり自分のペースでやらさせていただいております。今注文したら2022年に手に入ります。でももうちょっと今コロナでお客さん減ってるからちょっと縮むかなって感じですね。早めに注文しといた方がいいかもしれないですって言わない方がいいかな。言っといてください。はい、今のうちに注文しとけば商売繁盛にもすごく効用があるっていう。そうなんですよ。結構、シーサー置いてくれてるとこ皆さん商売繁盛してるし、あと結婚しましたみたいな人が多いです。20組以上いるかな。なんか結局ウェルカムシーサーになっちゃう、結婚式のそういうタイミングに届くみたいな。あと子宝というかね、40過ぎの人で、いや難しいだろうって思ってたら生まれましたみたいなとかあったりとか。そうなんだ。そう、私の友達、2人ぐらいもう何年も子供できなくてみたいな人がそう生まれたって言われて、これのおかげなのかわからないんですけど、そういうふうに言っていただいております。じゃあ幸運を呼ぶシーサーっていうことですね。そうですね。本当ね、いろんな種類があっていろんな表情があるんですよ。これちょっと見てほしいんですけど、一つ一つやっぱり手作りだからね、これ一つとして同じものないですもんね。やっぱ手作りだから注文されてるので、もうその人それぞれのお幸せを願って作る感じでやってるんです。その人の雰囲気を感じて、この表情とか決まっていく感じなんですか？そうですね。一応写メを撮らせていただいてるので、ご注文いただいた時に、それでその感じをイメージしながら作っております。本当ね、もうそれぞれ表情が違うので、逆になんか注文したらどんなシーサーが来るんだろうって楽しみですよね。お楽しみって感じ。このイメージなんだみたいな、そういう感じありますよね。そういう感じですね。アマムの情報とか載せるので、ありがとうございます。よかったらね。ぜひ沖縄のセーファーウタキっていう世界遺産の通り沿いに左手の真ん中ぐらいにございますので、よかったら沖縄那覇に来た際にはぜひお立ち寄りいただければと思います。